今から電子レンジでお餅を焼いてみたいと思います。この焼くじゃない。は簡単にできるよ。この上にお餅の上にエビせんべいを乗せてみましょう。今電子レンジでくるくる焼いております。こんな感じです。電子レンジから出してみました。ペランペラになりましたけどね。食べてみますかね。食べてみましたけど。海苔をやれば、一応コシはできますよ。美味しいですね。味もあって。電子レンジのお餅でした。